はいどうも皆さんこんにちは、ブニブニです。本日は4月17日日曜日に、中山競馬場で行われます、クラシック初戦皐月賞の、1週前段階でのお話をやっていこうと思います。やっぱりクラシック私一番好きで、ぜひここは当てたいレースです。ちなみに私は最近の皐月賞で一番好きなのはエポカドールが勝った、2018年ですかね。地上波で見てたんですけど、完璧だエポカドールの実況が非常に好きです。ということで、本題に入っていこうと思うんですけども、今回の皐月賞の動画ではまず、私が考える皐月賞の、傾向特徴についてお話ししていきます。その後は、上位人気想定3頭、ドーデュース、キラーアビリティ、そしてイクイノックスの、お話をした後に、私が推したい穴馬2頭について、それぞれお話ししていこうと思います。で、まず皐月賞の傾向特徴っていうところなんですけれども、これは過去5年の皐月賞のレースラップの傾向、前半と後半どんなペースで流れたかなっていうのを示した表なんですけれども、これを見るとあんまり前後半のラップ差がない、ペースが緩みにくく持続的に流れるレースなのかなと思います。ということで、中山の小回りで行われるってところもあって、まずコーナリングでもしっかり追走ができる器用さっていうところ、そして、持続的にペースが流れるのに対応できる持続力、この2つが必要なんじゃないかなと思ってます。で、ペースが流れやすいっていうところに、付随してるかもしれないんですけれども、これは過去5年の皐月賞で馬券になった15頭の、1800m 以下の重賞での実績があるかどうかっていうのを示したものなんですけれども、これを見ると15頭中11頭には 1800m の重賞で、連帯、最低でも3着に来た実績っていうのがありました。ということで、1800m 以下の重賞で好走した実績があるかっていうのも結構大事になってくるかなと思います。それらを踏まえて、まず上位人気3頭の見解についてお話ししていきます。で、まずは想定1番人気のドーデュースでございます。で、ドーデュース私人気3頭の中では一番買いたいかなと今の段階では思ってます。でもやっぱりこの馬の魅力っていうのは、もうとにかく足の回転が細かいピッチ走法馬であるってところです。朝日杯フューチュリティステークスっていうのは4コーナーは抜群の手応えで回ってきてますんで、まずコーナリングでそんな減速する馬じゃないですし、またかなり持続力に優れてて、この時代マイルならナンバーワンの持続があるんじゃないかなと思ってるセリホスっていうのも、並ぶ間もなく抜き去ったっていう、その瞬発力、素足の爆発力っていうのはかなり魅力的かなと思いました。あとこの馬って結構折り合いもつきますし、また陣営がもうデビューしてからずっと、操縦性がいいってことをおっしゃってるように、かなり操縦性器用さっていうのもある馬かなと思います。あと AA 賞はフリーもありました。でも、まくってきたロジェ・ハービンが、若干車高気味にコーナーで、斜めに前に入ってきたことによってちょっとポジションを下げるロスっていうのもありましたし、また直線では、外から来たボーン・ディスベイに、タックルされたりという、振りもありました。ということで、そういった振りがありながら、そして、休み明けであったってことを考えると、弥生賞のパフォーマンスっていうのは、すごい、改めて能力を、示してくれたのかなと思って非常に評価しております。で、この馬馬体としては足が短くて、また筋肉質な馬体の作りをしてますし、また走り方としても前足を書き込んでいく、ピッチ走法馬であるってところで、ダービーよりは皐月賞の方が向いてるかなと思うんで、上位人気3頭の中で適正で、一番この皐月賞に向いてるのはドーデュースかなと思います。ってところで、結構今までベタ褒めしてきてて、実際私も、付き合える資格はないかなと思ってたんですけども、ただ2歳戦で活躍したハーツクライ3区っていうのだけがちょっと気がかりです。で、2歳重賞を勝ったハーツクライ3区って全部で11頭いるんですけれども、で、その勝った11頭っていうのは3歳以降の、重賞に全部で105回出走して、勝ったのが9回だけなんですよね。で、この9回勝ったうち、リスクラシューが5回勝ってます。この、2歳重賞で活躍したハーツクライ3区が小馬になって、ちょっと、成績を落とす傾向があるっていうのだけが、このドーデュースの不安かなと思います。続きまして、想定2番人気のキラーアビリティなんですけれども、この馬の長所は何といっても飛びの軽さだと思います。この馬、前足っていうのはそこまで伸びないんですけれども、地面を跳ねるかのような飛びの軽さっていうのがありますし、またストライドも非常に大きいってところで、走り方としては、グランアリグリアにちょっと似てるかなと思いました。で、グランアリグリアっていうのはペースが流れた安田記念で、アーモンドアイをぶっちぎってるように、結構ペースが流れる展開の方が私は良かった馬かなと思うんで、キラーアビリティもペースが流れやすい皐月賞というところに関してはかなり適性があると思います。ただ何せこの馬、10か5かで言ったら間違いなく10のタイプで、飛びの軽さ、スピードっていうのがこの馬の魅力だと思うんで、中山っていうパワーが求められる条件で、かつ、道悪でよりパワーが求められる条件になってくると、ちょっとパフォーマンスを下げてしまうんじゃないかなと、不安には思ってます。で、あとこの馬結構折り合いに、ずっと課題がある馬なんですけれども、ホープルステークスで、それまで抑える競馬してたんですけれども、ホープルステークスで先行する競馬っていうのをセレクトしました。で、この先行、ちょっとかかり癖がある馬に、いつもより前のポジションで競馬をさせたっていうところで、変なかかり癖がついてなければいいかなと思ってます。で、1週前追い切り後に横山
島武騎手がやっぱりかかるっておっしゃってたんで、やっぱりまず気象面っていうのは今回ポイントになると思いますし、また石島よきり号に斉藤隆調教師が直線に向いての姉妹の反応が、もう一つ二つ良くなるはず、この人追いで変わってくると思いますっていうようなコメントを残されてて、それを見る感じまだ一周前段階では仕上がりきってないのかなというところを思ったので、状態っていうのをしっかりマックスの状態に仕上げてくれるかっていうのも、今回構想するためのポイントになってくると思います。で、上位人気3頭の最後で紹介するのはイクイノックスでございます。私、イクイノックスはやっぱトースポハイ見た瞬間に来年のダービー馬はこの馬やなと思った。非常に好きな馬ですし、まあ強い馬だと思ってます。で、まあこの馬はやっぱりその飛びの軽さ、追ってからの末足っていうのが魅力の馬で、まあ映像を見ればやっぱり他馬とは全然違う末足でございましたし、また飛びも非常にもう跳ねるかのような軽い飛びってところで、まあいかにも東京の長い直線でのスピード勝負が合う馬だかなと思いました。で、あとトースポハイ、ラスト4ハロンのタイムが 45.9 秒ってところなんですけれども、これ確かコントレイルとかクロノジェネシスに匹敵するくらい2歳ではかなりハイパフォーマンスのタイムだったと思います。ってところで、まあ能力面ってところはこの馬の押せるポイントかなと思います。ただこの馬新馬戦そしてトースポハイどちらも首の位置が高くまだ全身を使ったような走りではなかったってところ、またトースポハイのゴール手前 100m くらいで手前を右手前から左手前に変えるっていうところがあったんで、やっぱりまだ足の筋肉っていうのはつききってないのかなという印象でした。ということで、今回はまあスピードよりもどっちかって言ったらパワーが求められる皐月賞でございますから、まず馬体面の成長っていうのは絶対必要になってくると思います。まあ、特にこの馬、トモが弱いっていうところがあるんで、やっぱりトモの筋肉っていうのをまあパドック等でどう見るかっていうのが、この馬をどの印で買うか、あるいは買わないのかっていうところの重要なポイントになってくると思います。で、続きまして穴馬で飼いたい馬2頭を紹介していきます。で、まず私が穴馬で飼いたい馬の1頭目はジャスティンロックでございます。まあ、今回鞍上が戸崎騎手ってところで、まあ、冒頭で述べたエポカ道路に乗ってたからっていうわけではないです。でね、このジャスティンロックは私普通に強いと思ってます。この馬京都2歳ステークスの競馬が結構すごくて、道中ほぼ最高峰くらいに耐えて控えてたんですけれども、そこからコーナーでポジションを上げるっていう競馬をしました。まあ私はこの競馬をレイディオロするっていう風に呼んでおります。で、ところで、まあレイディオロをこのまま共同2歳ステークスでしたわけなんですけれども、そのレイディオロして先頭に立ち切らずともしっかり抑えは効いておりました。で、ところで、まあその道中動いてもしっかりお礼がつく、出し入れが効く器用なタイプかなというのがまずこの馬の推したいポイントでございます。で、また京都2000ステークスは阪神 2000m で、今回の中山 2000m と、まあ似たような条件でありますから、小回りコースでのそういった実績っていうのはまず押せるポイントだと思いますし、あとこれは走りがかなりピッチ走法の馬でございますから、まあこの小回りっていう舞台設定も絶対いいと思ってます。あとこの馬は京都2000ステークスでレディオロできたこともあるんですけれども、崩れにくい馬かなと思ってるのもしたいポイントで、弥生賞でこのジャスティンロックもかなりの不利を受けてました。で、ジャスティンロックが受けた不利っていうのは3-4コーナーでロジハービンがまくってきて、うちに若干車高気味に切れ込んできてジャスティンロックの前に入ってきたんですよね。で、その瞬間ジャスティンロックの川田騎手が立ち上がってタズノを引いておりました。で、これってやっぱりかなりのロスだったと私は思います。で、そんなロスがあった中で勝ち馬アスクビクターモアとは 0.2 秒差の4着ってところで、この馬は崩れにくい馬かなと思いました。で、また前走弥生賞っていうのは3ヶ月の休み明けのレースでしたから、まあ、今回に向けて上積みを見せる余地っていうのも十分あるかなと思ってます。ということで、まあ、この馬レイディオロもできるように崩れにくい馬だと思うんで、あとはまあ自分の自力っていうのがこのクラスでどこまで通用するかってところ、あと、まあ、前走からの上積みがあるかってところが、この馬のポイントになってくると思います。で、押した馬の2頭目はおにゃんこぽんでございます。いや、おにゃんこぽんはね、やっぱりまず若手の菅原明騎手がずっと、デビューから手綱を取ってきて競馬を教え込みながら、自分の手で賞金を加算してここに乗り込んできたってところで、まずは押した馬でございます。あと、まあ走りも皐月賞向きかなと思っておりまして、これはまずスタートが抜群に速いんで好意が取れる馬ですし、また好意を取った後の折り合いもスムーズってところで、まあ器用さもある馬だと思います。で、まあ、ホープルステークスっていうのは熱発明けっていうところで、まあ、度外視はできると思うんで、この馬状態が万全なら、自分の能力だけはしっかり発してくれる馬だと思います。で、あとは、まあ、今回上位人気のドーデュースとかイクイノックス、ダノンベルーガなどとは未対戦になりますんで、まあ、自力がどこまで通用するかってところだと思います。ということで、以上で、1週前段階の皐月賞の動画終わります。ノートの方では今回述べなかった馬の、まあ、見解でありますとか、より詳細なレース傾向の分析などを行っております。ご清聴ありがとうございました。バイバイ。